ポチタがいなくなってから1週間が経った。おはよう、ポチタ。そっか、いないんだった。何これ？なんか書いてある。デンジへ、今後本当に辛いことが起きたら、この言ったことが全て本当になる薬を使ってね。ポチタと二度と会えないな。アキとパワーにも二度と会えないな。